このマグマグバブル時代からずっとうまくいってる人全員がメルマガをやってるんです。それでもちょっとハードルが高いなという人にまずやっていただきたいことがあります。それは何かっていうと、ネタ切れしない方法。例えば今日僕ここでたくさんご質問いただきますよね。その質問一個一個メルマガで書いたらものすごい量になると思います。この売り上げを上げるのは記事なんですよ。だから記事を書くのに時間をかけて当たり前じゃないですか。